ゴールキーパーが武者、ディフェンスは4枚です。右に安西、そして付け木が今日はスタメンに入っています。そして藤崎、浜野、フォーバック、アンカーに菅井、インサイドハーフ徳永と、そして2試合ぶりの出場となります持ちです。3トップは右に森、左に鈴木、真ん中にはブラウンの健信です。ゴールキーパーが岡田です。ディフェンス右の22番の生駒はこれが初スタメンとなります。そして累積で出場停止の伊勢に代わって小谷、鈴木、加藤というフォーバック、アンカーに堀内、インサイドハーフ中島と山本が入りました。そして3トップは桑島、浅川、酒井となっています。まずはセンターバックの鈴木が前に送って、左のサイドバックに加藤です。ワンタッチで前に送りますが、ここはディフェンスに跳ね返されます。沼津はブラウンノア健心触って、その後ここもつながりません。高いボールポストプレーから左に浅川が中に入れる、1人スルーしてディフェンス、ここはこぼれた場合になった、クリアできない、ボール持っている奈良、シュートを打ちましたが、ここは左に外れました。沼津も予想通りのこのセンターバックです。2番の藤崎と付木です。藤崎が右のセンターバックの右、左に付木です。右のサイドバックが安西、そして左に浜です。菅井がアンカーの位置、さあここ右のサイドから仲間が上がってくる、浅川もゴール前にいる、フリーでシュート、山本フリックして入った、先制ゴールは奈良クラブ。前半の立ち上がり5分、最後は浅川、今シーズン12ゴール目です。立ち上がりの5分にゲームが動きました。リプレイです。右のサイドからまずここ酒井が持ち込みました。そしてゴール前に浅川が走り込んで、2人選手が走り込んでいましたが、マイナスのパス、あ、これは最後は14番の中島でした。そこに最後浅川が合わせました。早くもゲームが動きました。今日の試合です。あーと、これはゴールキーパーミスやった、ブラウンノア1人かわして左足のシュートブロック、キーパーのミスにこのブラウンノアが仕掛けていきましたが、コーナーキックに変わります。これが持ちです。さあブラウンノア健心のポストプレー収めて、パスが通った、クロス、最後ブラウンノアが触ったか、ディフェンスが触ったかというプレーでした。浮かせて背後へ、オフサイドない、シュート、安西左に外れました。安西のシュートでした。徳永縦パス通らず、セカンドボール、カニが頭で送るが、ここの競り合い、奪えばチャンス、左足のシュート、佐藤。持ちが1人剥がせるか、ドリブルでいく、サイドへ、浜がフリーだ、浜のクロス、加藤、しかし後ろにいる。左足のシュート、キーパー、キーパーを抑えました。佐藤のシュート、しかしここはキーパーの岡田真嗣。さあ沼津、17番ブラウンの健心に代わって川又健吾が入ります。2022年7月20日以来のこのピッチです。不意に生駒ですが、生駒のファール、早いリスタート、浜からクロスボール、ここを取りに行く、佐藤奪った、佐藤のシュート、
も左に外れました。わずかに枠を外れた。藤崎、川端、落とす、シュートには行けません。和田はシュートに行けず、いやしかし川端が起点になっています。ただそれを奈良クラブが守って、間もなく96分台、これが最後の攻撃になるか。はい、とここで試合終了。奈良クラブ3連勝、そして4試合連続のクリーンシート、無失点、沼津を1対0で破りました。これで沼津は今シーズン初めての連敗です。